この2人は渡辺さん愛工大名電中高の同級生ということになります、はい、そうですね。それとダブルスを組んでいた小林も入れてですね、はい、3人その同級生がこのフロアにいるということなんですよね、はい、この T リーグでの対戦は2度目になります。昨シーズンはアリーナ立川立川で行われました9月25日のゲーム、それが3対0で勝利しました。あとは最近ですと全農カップ7月これパリオリンピックの代表選考会になりましたが、ここでも2人は対戦をしています。男子の5位8位決定戦勝ったのは4対1ですかね。あとはジュニアを遡るとポートランドでの大会2017年 ITTF ジュニアサーキットで対戦をしているんですが、それが3対0。一方フランス大会では横谷が3対1で勝利をしているというこの2人の対決になります。非常に楽しみじゃないですか。そうですね、まあ、戦型もですね、はい、まあ、同じなんですよね。右シェイクのこう攻撃型ということで、はい、まあ、一番多いタイプ の, あの戦型で、まあ、それでこの世代をですね引っ張ってきた2人がこうしてこう、はい、プロの舞台でですね、あの対戦するというのも本当に楽しみですし、はい、また2人はですね魅力的なのがパワーヒッターなんですよね、はい、ですからこう卓球の迫力がもう本当に十分に伝わるすごい打ち合いが始まるんだな、はい、これからという期待感がありますよね。さあ今映像でご覧いただいているのは横谷城ですけども、昨シーズンシングルスは1試合の出場でした。7月28日から今月の8日中国で開催されたユニバーシティーズゲーム、まあ、昔はユニバーシアードというふうに言っていたんですが、はい、日本勢男子としては銅メダル、シングルスは3回戦敗退、そして混合ダブルスはベスト8で、今トップ止めピーコンズ名古屋、専修大学の木村香織さんとペアを組みました。木村霞ですね、霞さんですね、はいはい、とペアを組みました、まあ、戻ってきて前回ゲームというこの琉球戦、昨日だったんですが0対3で吉村真春に敗れました。あの 5-0 のスタートでしたからね吉村が。そうですね、さあここは最初の1本どう来るかというところで曽根のサービスでスタートします。第3マッチです。ショートサービスでいきました。3球目5球目、そしてその後を返しています横谷です。もう明らかに1本目からちょっと昨日の試合の動きがいいですね確かに昨日はちょっと受けてた感じがね、はい、あってちょっと横谷らしくないなという感じはしたんですけれども、そしてそれもコースをついたサービスから始まったんですけれども、ポイントは横谷、ツーラブ、そしてサービスが横谷です。サービスです、積極的ですね。これで3連続ポイント、スリーラブです。回り込んだ、これをオーバー、サービスエース連続、オーラブになります。まあ、当然これかなりお互いは意識してるでしょうね、はい、まあ、同級生には負けたくないっていうのはやっぱり誰でも思ってますよね、はい、ソネショートサービスからドライブ、その後はネットイン、ネットインうまく処理しましたね、ソネ、4連続ポイントの後ソネが取りました。ワンフォー、2本目のサービスです。チキータで返す、レシーブエース、見事なチキータエースでした。5-1 です。4ポイントリード。やっぱこう中学高校と同級生ですから、はい、やっぱりこう本当にこれまで、まあ、どれだけねあの試合をしたかわからないと思うんですよね、部内での試合だったりとか、はい、打った回数なんていうのもね非常にあのたくさん あるだろうし、はい、5-2 リードしている横谷のサービス2本目になります。チキータ強烈ですがよく横谷も返しています。 6-2 サービスが変わります。ソネです。チキータ、そしてネット、破壊力ありますねソネのバックハンドは。序盤このゲームの入りこそ 4-0 で横谷がスタートしたんですが、その後は譲りません。お互いポイントが動きます。フォア前、これ今ストックで行こうと思ったんですかね。そうですね、
思ったよりも切れてたということですね。ソネはやっぱりこうそれぞれの部分でこう力があるんですよ。足も力ありますし、はい、手首も強いですし、サービスを出すときというのはインパクトをギュッとこうグリップを握るような感じで力を出すんですけれども、はい、そういう力もね強いですよね。握力も特に今2本連続バックハンドですけれども、チキータなんかも破壊力ありますからね。攻めるレシーブになります。ネットです。まあ、あとこう素根の試合というのはやはり見ていて楽しいですよね。そうですね、見てる側は、まあ、この2人共通してるのはこういうパワーボールですよね、はい、迫力十分です。セブンファイブ、2ポイント横谷のリードです。横谷は本当に今日は本当強気の攻めを見せてますね、はい、昨日が今シーズンの初陣になりました琉球戦です。それまで7月28日からはユニバーシティーズゲームに参加をしていたこの横谷。画面の手前です。チキータで返す。それを返して一つ指を立てましたが、あれは今ネットしたんですね、それの返球が。1ポイント差になりました。ソネのサービス2本目です。相手のフォアサイドへ、そしてレシーブエース。出るか出ないかというちょっと難しい長さのサービスだったんですけども、はい、横谷はかなり冷静に距離を合わせて、はい、ドライブしましたね。それがまたストレートへ来ましたから、それもちょっと逆を突かれた形になりました、はい。8-6 です。そしてバックハンドで返したそれ、うん、そこのコースに持ってってしまうと、はい、一番それの得意なところですから、はい、ちょっと横田には気をつけなきゃいけないですね。サービスは横田に、うん、バックサイドを狙ってその後の返球をこれ考えてましたね。フォアで行きましたね。ですからバックサイドへ行ったので、はい、ストレートへ来る確率は少ないと読んでですね、思い切った攻めしてますよね。変えてきましたね。でこういうふうに読んで、はい、あの予測を立てて思い切って攻めるというのがやっぱこう今ねチャレンジャー、まあ、今負けてる方ですから横谷はここ2回は、はいはい、バックやるべきことですね。サービスです。それ8-9、1ポイント差です。同級生対決、愛工大名電中高、そして横谷は愛知工業大学に今現在在学をしているんですが、それはこの卓球に専念するために中退をしました。すごい。今思わず渡辺さんからもうまいと漏れました。この横谷の回り込みを読んでですね、ストレート行ったんですけども、はい、ストレートでただブロックするだけじゃなくてエースボールで行きましたよね。あれは手がつけられませんね。そうですね、ちょっと今のはさあ並びました9オール。横谷のサービス回り込む、よく返した。そしてコースを狙ったソネ、ひっくり返した。これでソネが3連続ポイント、ひっくり返しました。点ナインです。うん、横谷はもう完全にこう動きの逆取られてますから、ちょっとここ予測を立てて3球目いってほしいところですね。ゲームポイントはソネ、ショートサービスでいった。お互いストップ、ソネがストップでいった。点オール。さあこのポイント取った方が第1ゲームを取ります。見せてくれますね2人が。そうですね、第1ゲームからこの予測をしっかり立てていけばですね、あの本当にこうさらにもっといい打ち合いが出てきますから、はい、はい、サービスはラリーになっていくと思いますよ。さあ決着の、うわ、サービスエースだ。11点。お互い譲らないこの第1ゲームでしたけれども、ソネが逆転でまくりました。11点です。渡辺さん、第1ゲームは横谷 4-0 スタートだったんですけれども、その後は両者譲らず、気がつけばソネがひっくり返しました。まあ 4-0 っていうのはもう特に一番最初のね、あの前半も前半ですから、はい、もうセーフティーリードとは言えないですけれども、いやそれにしても、